ああ、だけどさ、可能性かけなくてもいいじゃん。ねえ、可能性があったらやめればいいんだから。本当になんか今トップガン来るってか。はい、おかえり。もう降りちゃうの？なんだか出る気なくなるな、あれ見てると。上げます。ほいほいほい。よいしょ。よいしょ。なかなか枚数積まないね。まあアクセル半分で今10キロ。
田さんどうにかして。はい。トップラン入ります。入れるかい。すげえ荒れてんなこの辺は。いやアクセル踏んでんのかな。うまい、ちょうどいいや。あははははオッケーオッケー。この変な風なんだもん。お、うまいうまい、やったー。